渓流釣りファンの皆様、こんにちは。また、提灯浮き毛針釣りにご興味を持ってくださりありがとうございます。今日はですね、提灯浮き毛針釣りの仕掛けの作り方について紹介したいと思います。必要な道具についてはこちらの過去の動画をご覧いただきましてご準備ください。まず糸を1広 1.5 メートルぐらい切り出します。1広とは両手をいっぱいに広げた右手と左手の距離を言います。人によって個人差はありますが、約 1.5 メートルくらいになります。糸の片側を二重投げ縄結びをします。まずここに輪ができるように糸をクロスさせます。次に糸端を本線に1回巻きつけます。もう1回巻きつけます。糸端をこちらの輪に通します。糸を締め込みます。二重投げ縄結びの出来上がりです。そして実際にはこの余った糸端を切るんですが、だいたい実際の糸でここを指でつかめるぐらいの長さに切るといいです。だいたい2センチとか3センチぐらい残せばいいと思います。次に竿のリリアンに二重投げ縄結びでできた輪を取り付けます。二重投げ縄結びでできた輪を結びこぶの下に引っ掛けて、二重投げ縄結びの輪を縮めていき、竿と糸を結びます。竿の先端はリリアンと言いまして、紐の先端に結びこぶがあります。こちらのリリアンはもう結びこぶがありますが、新品で購入すると結びこぶはありません。初心者の方はこの結びこぶをどうやって作っているのかもわからないと思いますので、紐を使ってリリアンの結びこぶから説明いたします。こちらのリリアンに結びこぶを作ります。まずリリアンの先端をクロスさせ、このできた輪を1回反転させます。この輪に糸の端を通します。8の字になりました。これが8の字結びです。糸を引っ張り輪を締め込みます。リリアンの先端に結びこぶができました。
これでリリアンの準備ができました。リリアンの先端に糸を結びます。こちらも紐を使って説明いたします。二重投げ縄結びでできた輪にリリアンの先端を通します。糸の本線を引っ張り締め込みます。リリアンと糸が結ばれました。完成です。また、リリアンから糸を外したいときは、こちらの糸を引っ張ることで外すことができます。そのため、こちらの糸は指で引っ張れるぐらいの長さを残しておくと良いです。この結び方は、リリアンにつけたり外したりができるので、とても便利な結び方です。次は浮きに糸を通します。浮きに糸を通すときはこちらの浮き糸通しを使用します。まず浮き糸通しを浮きに通します。浮き糸通しを浮きのゴム管に刺していきます。浮き糸通しの輪に糸を通します。浮き糸通しを浮きから引き抜きます。浮きに糸が通りました。毛針に糸を結びます。結び方は先ほどの二重投げ縄結びです。こちらも実際の糸を使って説明しますと見づらくて分かりづらいので、こちらを使って説明いたします。まずこちらは毛針のこの穴ですねをこれと見立てて説明いたします。リリアンと同様に毛針も二重投げ縄結びで結びます。毛針のに糸を通し二重投げ縄結びをします。糸の本線を引っ張り締め込みます。毛針と糸が結ばれました。完成です。リリアンへの結び方や毛針への結び方は他にも良い結び方がありますが、あえてシンプルにするために二重投げ縄結び一つで結んでおります。二重投げ縄結びを覚えておけばリリアンにも毛針にも糸を結ぶことができますので大変便利な結び方です。初心者の方はまず二重投げ縄結びを覚えておくと良いと思います。これで十分イワナやヤマメが釣れますので皆さんも試してみてください。必要な道具は説明欄にリンクを貼り付けておきましたのでそちらをご覧ください。最後までご視聴ありがとうございました。次回の動画でお会いしましょう。さようなら。